皆様こんにちは、セリナです。今回は11月4日発売 RMK ホリデーコレクション2022ウォームメモリーズよりウォームメモリーズアイシャドウパレットとカラースティック EX02 番のタッチオブコーラルをご紹介していきます。RMK のホリデーコレクションはパッケージもアイシャドウのカラーも他のブランドとはまた違った印象ですよね。アイシャドウも様々なカラーがセットされているので、どんな感じの仕上がりになるのか、今回も単色塗りと2パターンのメイクルックをご紹介していきます。マルチスティックはアイシャドウにもチークにもハイライトにも使えるとのことですので、それぞれに使った感じもお見せしていきますので、少しでも参考になれば嬉しいです。こちらのチャンネルでは他のブランドのクリスマスコフレのご紹介や、サブチャンネルではご質問やリクエストいただいた内容を動画でアップしておりますので、気になった方はぜひチャンネル登録して動画もチェックしていただけたら嬉しいです。それでは早速始めていきます。RMK ホリデーコレクション2022ウォームメモリーズ。静かに満たされる赤。柔らかく凛として穏やかで美しい。ホームカミングシーズンの喜び、安らぎ、洗練、陶酔、帰省。心が強く引きつけられ、温かく包まれる気持ち。そんな心の情景をオーセンティックな赤に託し、心地よくまとうホリデーコレクション。パッケージは韓国のフォトグラファー、チョ・ギソク氏とのコラボレーションが実現。彼の代表作品である一輪の赤い花をまとったスペシャルなホリデーコレクションです。ご紹介していくのは、ウォームメモリーズアイシャドウパレット。ウォームカラーにきらめきのアクセント。まぶたに穏やかで洗練された印象をもたらす発色のアイシャドウパレット。柔らかなマット、上品な艶めきのシマー、華やかにきらめくパールシマー。様々な感情を詰め込んだような一味違う新鮮さのある色と質感を追求した温かみのある発色を集めたパレット。ふんわり溶け込むような肌なじみと発色の良さが単色でも重ねても奥行きのあるニュアンスを引き出し、組み合わせは自由自在。毎日でも華やかなシーンにも特別な自分を引き出すぬくもりと高揚感に満ちたホリデーパレット。続いてカラースティック EX02 のタッチオブコーラル。肌にフレッシュな艶めき、ほのかに色っぽい彩り。淡い発色と澄んだきらめきを添えるカラースティック。しっとりとしたテクスチャーでするりと肌を滑り、溶け込むようになじむ。チーク、ハイライター、アイシャドウとしてマルチに使えて、まるで透明なベールをまとったようにほんのり色づくカラースティック。淡いコーラルピンクに敷き詰められた微細なゴールドパールが濡れたような艶めきを叶え、可愛らしさとセンシュアルなタッチを混ぜ合わせたように美しく映える限定カラー。まずはカラースティックから見ていきます。こちらはハイライター、チーク、そしてアイシャドウにも使えるマルチタイプということなので、まずハイライトに塗ってみたいと思います。指にとってトントンとなじませていきます。チークやアイシャドウにも使える感じなので、意外とハイライトにのせるとコーラルピンクのカラーがしっかりとつきますね。でもハイライト使いでもほんのり血色感を与えてくれる感じで、やりすぎ感はないので、このくらい薄く発色させればマスクをした時にほんのりとハイライトで血色感を与えることができて綺麗だと思います。はい、まずハイライト使いだとこんな感じです。テクスチャーとしては固めのスティックタイプなのでパサついてしまうかなと思いましたが、肌にのせてみると説明の通りみずみずしいツヤと、今薄く発色させたのであまりわからないかなと思いますが、ゴールドのラメがきらめいているのでつるんとしたツヤに見せてくれてとても綺麗です。程よいコーラルピンクで温かみがあるカラーで可愛いですね。結構発色がしっかりめだったので、反対側にはチークとして塗ってみたいと思います。
チーク使いをする時もスティックが少し硬めなので、直接塗ってしまうと下に塗ってるファンデーションがよれてしまうと思うので、指に取ってポンポンと塗る方がツヤも綺麗に出るかなと思います。内側からじゅわっと発色しているような感じに見えて可愛いですね。はい、こちら側チーク使いするとこんな感じです。ツヤが綺麗なので顔を立体的に見せてくれますよね。何度かしっかりと重ねましたが、濃くつきすぎる感じではなくて、ほんのり程よい血色感のあるコーラルピンクがじわっと発色してくれます。ツヤが綺麗なので、チーク使いの時はハイライトなしでも綺麗かなと思いますし、逆にマスクなどをしていてチークが見えないという時はハイライトの位置に塗っても可愛いので、本当にマルチに使いやすいタイプだなと思います。このまままぶたにものせてみたいと思います。アイシャドウ使いもツヤが出て可愛いですね。指でタップしていくとしっとりとしたテクスチャーですが、油分が強すぎるというわけでもないので、目元に塗ってもよれなどを気にせずに使えるかなと思います。はい、まぶたに塗るとこんな感じです。アイシャドウ使いには少し発色はナチュラルかなと思うので、ほんのり血色感を出したい、すごくナチュラルな目元に仕上げたいという時や、ベースとして使ったり、アイシャドウのグラデーションの上に重ねたりすると、より可愛いかなと思います。光が当たると、このみずみずしいツヤ感が綺麗ですね。後ほどアイシャドウパレットとも組み合わせてルックもご紹介したいと思います。自然光で見るとこんな感じです。自然光でもみずみずしいツヤはそのままにすごく綺麗で、意外と外で見るとオレンジが強く発色しているように感じますよね。それではアイシャドウパレット見ていきたいと思います。まずは1色ずつまぶたに単色塗りしていきたいと思います。今回のパレットには1色ずつのカラー説明がブランドサイトに記載があったので、左上から時計回りにご紹介していきます。まず左上のこちら、ウォームベージュ、シマータイプ。シルクのような光沢感を感じるベージュ。ベースにもブレンドしても。こちらはシマータイプで、面での艶めきを感じさせる微細なパールをブレンド。奥行き、発色感、しっとりとした柔らかさ。今回のパレットはスウォッチした時も粉質がしっとりとしていて、このパールの艶めきが綺麗だなぁと思ったのですが、まぶたの上にのせてもパールの艶がすごく綺麗ですね。はい、1色目ウォームベージュはこんな感じでした。ブランドの説明の通り、しっとりとした柔らかさのある粉質で、まぶたの上にしっかりと乗って、パールの艶めきが綺麗です。本当にこちらはベースに使えそうなナチュラルなカラーですね。続いてアンバーブラウン。ヴィンテージ感のあるオールドゴールドをまとった黄みのあるブラウン。こちらもシマータイプ。こちらはパレットで見るとカーキのようなカラーに見えますが、黄みのあるブラウンということで、意外とまぶたの上にのせてみるとブラウンっぽく発色しますね。深みがあって可愛いです。はい、アンバーブラウンはこんな感じでした。パレットやスウォッチで見た時よりもまぶたの上にのせた方がカーキっぽい感じではなくて、くすみ感のある深みのブラウンという感じです。黄みのあるブラウンとのことですが、そこまで黄みに寄りすぎてる感じでもないので使いやすいと思いました。ゴールドのラメがキラリと光ります。続いてローズウッド。レッドとゴールドパールがきらめくほのかにくすんだローズブラウン。こちらもシマータイプ。ローズウッドも先ほどの2色と同じシマータイプですが、発色が
かなりいいですね。本当に温かみのある柔らかいローズで可愛いです。はい、ローズウッドこんな感じでした。レッドとゴールドラメがきらめくとのことで、顔を動かした時にチラチラとこのラメが輝く感じが可愛いです。続いてモーブピンク。シルバー、ブルー、レッドなど様々な粒パールを配合。8色の中のアクセントに。こちらはパールシマータイプで、様々な彩りの粒パールをベースカラーに散りばめたパールリッチな仕上がり。モーブピンクはこのパレットの中のアクセントカラーということで、まぶたの上にのせても大粒のラメの輝きがとても綺麗です。カラーもパレット見たままのような明るめピンクに発色しています。はい、モーブピンクこんな感じです。シルバーやブルーやレッドなどの様々な粒パールを配合とのことで、本当にこのラメのきらめきが可愛いですよね。まぶたの上に乗せてみると、シルバーやブルーの透明感のあるラメがより目立ちます。ベースのカラーはパレット見たままのような明るめの青みピンクという感じですね。続いて下の段は右側からチェスナット。陰影を与えて立体感を演出するウォームなトープブラウン。ありそうでなかった絶妙な色。こちらはマットタイプで、きめ細かく透明感を感じさせるマット。隠しパールを配合してマットでありながら重くならない柔らかな印象。チェスナットはマットタイプですね。すごくふんわりとしているので、指で塗っても濃くなりすぎなくて使いやすいです。マットタイプにも隠しパールが配合されているということで、細かいラメがキラキラと輝いていて可愛いです。はい、チェスナットこんな感じです。ウォームトープブラウンというカラーで、温かみもありつつ、マットタイプの中に入っている隠しパールがシルバーやブルーのニュアンスを感じるからか、少し青み要素も感じるので、どのカラーの締め色にも使えそうです。シマータイプやパールシマータイプがしっかりと発色したからか、マットは発色がふんわりとしていますね。続いてブリックレッド。黄みのある柔らかなニュアンスの深みのあるブリックレッドブラウン。こちらもマットタイプ。発色もやはりふんわりとしていますね。まぶたの上にのせると意外と明るさがあります。はい、ブリックレッドはこんな感じでした。パレットで見るともう少し深みのあるレッド系に発色するかなと思いましたが、まぶたの上にのせてみると発色がふんわりとしているからか、そこまで濃いレッドという感じではなくて使いやすそうです。こちらにも隠しパールのきらめきを感じますね。続いてカッパー。温かみのあるカッパーブラウンがメタリックに発色。洗練された大人のニュアンス。こちらはシマータイプ。パレットの中でもかなり明るめですね。シマータイプなので発色もかなりいいです。はい、カッパーはこんな感じです。マルチスティックとカラーのニュアンスが結構似ているかなと思います。こちらは微細なラメが輝きますが、パールのツヤ感は他のカラーに比べると抑えめです。そして最後がアプリコット。まぶたを柔らかくソフトフォーカスするような透明感のあるマットなアプリコット。こちらはマットタイプ。アプリコットはすごくナチュラルでふんわりとしています。こちらもマットタイプですが、隠しパールの微細な艶めきが綺麗です。はい、最後アプリコットはこんな感じでした。隣に塗っているカッパーとカラーのニュアンスは似ていますが、
アプリコットの方がもう少し黄身を感じる明るめカラーですね。柔らかい質感で春先にも使えそうです。ではここからはパレットを使ったメイク2パターンご紹介していきたいと思います。まず1つ目のメイクはアンバーブラウンとローズウッド、そしてチェスナットとカッパーを使ったメイクです。まずこちらを指に取ってアイホール全体にのせていきます。今回このマットの質感がふわっとしていて程よい陰影を作ってくれる感じだったので、ベースに引いておくとグラデーションがすごく綺麗に見えるかなと思います。全体に塗っても濃くなりすぎないのでカラーの調整もしやすいです。続いてこちらを指に取って上から全体的にかけていきます。シマーのタイプの方が発色がかなりいいですが、少量を指に取って優しくなじませていくとマットの上に綺麗なツヤが乗って程よく深みが足されていく感じで可愛いです。ベースにマットのカラーを塗っておくとよりこのゴールドのラメが目立ちますね。続いてこちらを指に取って上まぶたの目尻3分の1に締め色として塗っていきます。ゴールドブラウン系でベースを作った後、上からローズウッドのカラーを重ねることで温かみがプラスされます。最後にこちらをマックのホリデー限定ブラシの細い目に取って下まぶた全体にのせていきます。なるべく目の際にしっかりとカラーを発色させた後、そのままブラシで全体に薄くなるようにぼかしていきます。はい、こんな感じで1つ目のメイク完成しました。上まぶたは全てブラウンニュアンスのカラーでグラデーションを作って、下まぶたにカッパーカラーで明るさを出してみました。ニュアンスの違うブラウンが統一感はあるけどアクセントが効いていて可愛いですよね。重ねることでより深みのあるメイクが楽しめます。さらにこの上からマルチスティックを重ねてみたいと思います。指に取って黒目の中心にトントンとのせていきます。はい、こちら側にマルチスティック重ねてみました。コーラルピンクの光沢感が重なってさりげなくてすごく可愛いですよね。深みのあるカラーと合わせるとよりこのカラースティックの良さが際立つかなと思います。はい、両方重ねてみました。重ねると立体感が出て可愛いですね。続いて2パターン目のメイクです。2パターン目はウォームベージュとモーブピンク、そしてアプリコットとブリクレットの4色です。まずこちらを指に取ってアイホール全体にのせていきます。すごく明るさが出るカラーなのでまぶたのくすみも飛ばしてくれますね。このカラーはマット質感の中でも特に隠しパールの艶めきを感じます。続いてこちらをディオールのバックステージアイシャドウブラシ S に取って上まぶたの目の際に濃くカラーをのせたら、そのまま目を開けた時にカラーが見える位置までふわっとぼかしていきます。マット質感同士のグラデーションなので濃くなりすぎなくてカラー同士が綺麗に馴染んでくれます。ブリックレッドが意外とピンクっぽい発色なのでアプリコットと組み合わせると程よい深みのある明るめカラーで可愛いですよね。続いてこちらをブラシに取って
先ほど塗った締め色の上に目の際を濃くなるように重ねていきます。太めのライン状になるようなイメージで、際の部分にしっかりカラーとラメ感を発色させていきます。ブルーラメが可愛いですよね。続いてこちらをバックのブラシに取って、下まぶた全体にのせて明るさとツヤを出した後、最後にこちらもブラシに取って上からレッドをにじませていきます。はい、2パターン目のメイク、こんな感じで完成しました。2パターン目のメイクは全体的にレッド系のニュアンスでまとめてみました。上下のまぶたともマットのふんわりとした柔らかい質感を生かして、上からラメを感じるカラーを重ねることで柔らかさを前面に出してみました。ではこの上にカラースティック使っていきます。今回は上まぶたの目頭側3分の1にのせていきます。はい、スティックを重ねるとこんな感じです。今回のパレット全体的に深みのあるカラーニュアンスが多かったので、マルチスティックを重ねることで明るさとパールの艶めきが足されて可愛いなと思います。マルチスティックもコーラルカラーで絶妙に柔らかさがあるので相性もすごくいいですよね。はい、ではこんな感じで RMK のホリデー第1弾からアイシャドウパレットとマルチスティックご紹介していきました。アイシャドウパレットは発色がしっかりとしていて、パウダーが肌に乗ってくれるタイプだったので、しっかりとした発色とツヤ感があるタイプのアイシャドウがお好きな方にはすごくおすすめだなと思いました。今回は4色ずつ使って2パターンのメイクルックをご紹介させていただきましたが、3色塗りや2色でのグラデーションなどのシンプルなパターンでも可愛いかなと思います。個人的にはマルチスティックがすごく可愛かったなと思って、アイシャドウの単色やルックをご紹介させていただいている時には少し広めの範囲にハイライトとして塗っていたのですが、このほんのりと血色感のあるじわっとしたコーラルがすごく絶妙でした。アイシャドウパレットも深みのあるカラーが多かったので、マルチスティックと組み合わせて最後に明るさを足してあげるとより可愛い仕上がりになったなと思いました。気になっている方はぜひお早めにチェックしてみてください。メイクについてのご質問やこんな動画が見たいなどございましたら、お気軽にコメントやチャンネル登録していただけると嬉しいです。それでは最後までありがとうございました。